片っぽで丸を作ってしっかり持ってて、もう片っぽでその丸の白をぐるっと回って、間にできたポッケに入って出てくるの待ってて、出てきたところを迎えに来て、せーので引っ張って、初めはなんとも情けない形だとしても、同じだけ力を込めて、羽は大きく結び目は固くなるようにきつく結んでいて、星の腕はここに、思い出は特に置いておいてほしい、星の片っぽでも引っ張っちゃえばほっとけちゃうけど、作ったもの壊すのははるかに簡単だけど、だけどほっとく時もそうちゃんと同じようにね、分かって